はいどうもこんにちは、おもチャンネルです。さあということで今回はですね、今年の東京モーターショー改めジャパンモビリティショーですね、こちらのトミカが発表されたのでちょっとねそれをね触れていくのと、あとですね、若干ちょっと追加されてねトミカありますんでその辺もね見ていきましょう。ではでは行きましょう。はい、今回からね名前変わりましたね、東京モーターショー改めジャパンモビリティショーですね。はい、開催期間は、2023年の来月ですね、来月の10月の26日から11月の5日となっておりまして、開催される会場はね東京ビッグサイトとなってます。でこちらね僕ね一応今回ね、参戦しようかなと思っているんですけどもね、もちろんね、目的のもうほぼ半分以上はトミカ目的なんですが、こちらにやっとねちょっとね発表されたんで、ではねそのラインナップね見ていこうかなと思います。でまたねこれねラインナップ数多いんですよ。全部で 1,2,3,4,5,6,7,8,9,10,11,12 種類かな、全部でね12種類ありまして、まあ多いんでねパーッとね見ていこうかなと思うんですけど、まずナンバー1番がダイハツのタフトですね。こちらが、モスグリーンかな、グリーン系のねカラーに、あと側面にね今回のねイベントのねロゴが書いてありますね。こんな感じでプリントで結構まあ大きめにプリントされてますね。はい、こんな感じでタフトで、でナンバー2番がスバル WRX SI スポーツ REX となってました。でこちらはシルバーの車体に、でドアの部分にはこちらはね、黒一色ですね、ロゴが書いてますね。こんな感じで書いてます。こちらも結構大きめのロゴかなと思いますね。いいですね、普通のシルバーの車両も欲しいですね。でナンバー3番が結構奇抜なカラーになってくるんですが、軽いねパープル紫色のね日野デュトロトラック、こちらもね2台のねここのボックスにねかなりこれも大きめなねロゴがこのようにねプリントで書いてあります。多分これはもう反対側にもね書いてると思うんですけども、結構インパクトは強めの車両です。で4番、これはねなかなかちょっと売れそうな気もしますが、ナンバー4番がホンダシビックタイプ R です。で車体はねブルーですね、去年出たエディオンのなんかシビックに色的に似てる気もするんですけども、今回新しいねシビックのブルーですね。これシートは赤色かな、多分赤系だと思うんですが、こんな感じで、でロゴは控えめですね、白で、このねドアのカブのところに文字がねこんな感じで入ってるんで、見た目的には比較的こうシンプルなねシビックだと思います。でナンバー5番の方がイスズエルガバスになってまして、こちらはグリーンがベースになってて、ルーフはホワイトですね。で側面のねデザインがこのようになっておりまして、白とこれは薄い黄色ですかね、こんな感じのねデザインになってます。でロゴの方はルーフの部分にここにね書いてあるんですけども、そこそこの大きさあるんじゃないかなと思います。でナンバー6番の方がマツダ3です。こちらは紺色になってて、でルーフの部分に多分白色一色ですね、こんな感じでロゴが入っているといった形です。でまだまだありますよ、これで半分ですが、続いて後半ね、ナンバー7番これもまたねド派手なカラーですね、もう結構蛍光色に近い。ナンバー7がイエローのね三菱デリカ D5 ですね。でロゴも結構主張が強いですね、黒色で大きめにねこんな感じで書いてるんですけどもね、結構派手な、ね、カラーリングの車両で、ナンバー8番の方が三菱ふそうスーパーグレード、これもね結構変わったカラーで、ピンクなんですかね、実際のね目で見た時のカラーがどうなってくるかなとは気になるところなんですが、多分ピンク系のね車体カラーに、後ろのコンテナの部分がグレーに白のねライン塗装が入ってるといったねデザインになってます。でロゴの方はここねルーフの部分に大きくねこんな感じで入ってるといった形です。でナンバー9番がニサフェアレディ Z、 これのねボディカラーはホワイトで良かったんですけど、ロゴがねボンネットにドカーンと入っちゃってるんで、結構これは強いなと、主張が強いなと思って、これはこれでいいとは思うんですが、ね、なかなか主張が強いなと思いました。で残り3つですけども、はい、こちらねナンバー10番が UD トラックスクオンのサメトラックになってます。これもいいですよね、多分金色です、金色のヘッドに後ろがね結構リアルなねこうサメのね作りになってるんじゃないかなと思うんですが、こんな感じのサメトラックです。サメトラックなんだかんだでいろいろバリエーション出ててね結構人気あるんですけどもね、今回もね解散記念トミケで登場です。でここにはロゴ書いてますね、多分この部分はシールになってるんじゃないかなとは予想してるんですけども、ロゴが入っています。でナンバー11番が鈴木ソリオね、これは茶系のカラーなんですかね、このようにねソリオ登場しますね。でロゴは白で控えめなのかな、こんな感じでねドアの部分に入っていると。で一番注目されるんではないんでしょうか、こちらねナンバー12番のトヨタクラウンクロスオーバーですね。これがねまだ通常版で出てもないのに、先にこちらでねちょっと特別な
感じで出てくるっていうのがちょっと面白いんですけど、一応噂では12月にね登場するといった情報は聞いてるんで、まあ、そのね通常版のカラーとかがね気になるんですけど、ね、こんな感じでクラウンクロスオーバーが通常版に先駆けてね東京モビリティショーオリジナルのねトミカとしてね登場いたします。まあとりあえずこのように今回の開催記念のトミカはね12台になってまして、かなりね数は多いんですけども、またこれゲットしたらねちょっとね紹介したいと思いますんで、楽しみにね待っていてください。でこの12台のセット一応ねセット販売されておりまして、全部買うと1,560円となってます。一応僕はこのセットでね買おうと思ってるんですけど、専用の化粧箱とかあったら嬉しいですね。こう12台をね綺麗にこうまとめてねちょっと一つにこう収めておきたいようなそんな感じです。で下行きましてまだあります。こちらはね先行販売になるんですが、11月のね GTR のニスモですね、ニスモの分がこれ先行販売で会場でね購入することができます。まあ11月になればね購入できるんですけど、なんか先行販売と実際の一般販売の時のこうなんかバリエーションとかね、なんかロットが違うとかそういったこともねありえないこともないので、これもね先行販売で手にしておこうかなと思ってます。で続いてこちらが、これもね毎回にあるんですけど、トヨタネッツ兵庫でしたっけ、トミカネッツ兵庫かの GR86 ですね。こちらもねイベントオリジナルの、ね、車両として今回登場いたします。実車もねデザインとか見てみたいんですけども、今回は、まあ、ブラックがねメインカラーになって結構渋い感じのデザインになってますね。ボンネットの赤もなんかちょっと好きです、これねいいですね。で下行きましてね、今回イベントオリジナルでねあのタップシアターコネクトのオリジナルバージョンが登場しまして、こちらホワイトになってます。まあ、これも一つねちょっと買ってこようかなと思ってるんですけども、どうなんでしょうね、なんかロゴとか入ってるのかな。まあこうパッと見の写真ではね何も入ってないんで、せっかくなんでねこの辺ドカーンと入っててもいいのにね、そんな気もするんですけど、はい、こちらまあオリジナルバージョンのホワイトが登場します。であと、あこれですねガチャピンムックね、ドリームトミカスペシャルのガチャピンムックが先行販売でこれも登場しますんで、こちらもねちょっとね一応ね買ってこようかなと思っております。でこれもね好きな人は好きじゃないですかね、イベントオリジナルのモデルでドリームトミカスペシャルツムパパ、結構可愛いですね、うん、素敵な車両がまたこれもねオリジナル登場しますね。今後これはトミカショップとかで出るんかな、そういうね気になる方もねいらっしゃると思うんで今後期待しておきましょう。であと、あこれも開催記念ですね、ディズニーモータースのドリームスター4ミッキーマウス、こちらも登場します。まあ、結構これも色使い的に渋いところで、ブラックと赤のこうツートンかな、あでもルーフはブルーなので3色ですね、こんな感じになってて、このルーフもねこのなんかロゴデザインが結構ねなんか特別感があって素敵っぽいですよね、なかなか可愛い感じですね。でとりあえず今回の、まあ、多分変わることはないと思うんですけども、ね、イベントでね販売される車両が、ね、開催記念のトミカ以外はこんな感じになっておりました。まあどれも本当魅力的だと思いますんで、これも一応ね購入できたら全部ね買ってまたねちょっとねお見せしたいかなと思います。で一応ねこれ購入される方はこんな感じで商品販売日時のご案内と書いておりまして、一応ねプレスでですね10月の25日からね販売開始されるということで、まあ僕はね一応ね取材申し込みはしてるんですけど、ちょっとねまあいけるかどうかわかんないですけど、もし可能であれば10月の25日にね購入しようと思ってるんですけども、まあこんな感じでね会場開始時間より販売開始となってるんで、もうね入った瞬間にダッシュしようかなと、はいそんな感じで僕論です。まあそこまで焦らなくても多分買えると思うんですけどね、一応念のためにねなるべく早く購入しに行こうかなと思ってます。で一般公開日はこちらね10月の28日土曜日からなので、まあ土曜日なんでねかなり混むと思うので、まあ、もしトミカ目的であればこれがねオフィシャルデーかな、こっちならなんかチケットがねちょっと高いんですけど、なんかね売ってたような気もするんですよ、26か27かちょっと忘れちゃいましたけど、まあ、なるべく早めのチケット購入してねトミカの方ね買いに行った方がいいかもしれませんね。まあ数は多分まあかなりね用意してるとは思うんですけども、一部の商品はやっぱりね売り切れるっていうのが毎回あるんで、もうちょっとね購入考えてる方は気をつけてね行ってください。で一応ねこれ1車種につきお一人様1台までとなっております。であとはまあ注意するべきことはないと思うんですけども、まあもしねまあ最近で言うとこういうねイベントのトミカってね会場行けない人買えないじゃないかみたいな
ことになるんで、まあ、あの在庫が、ね、余ったものだけになるとは思うんですけど、多分ですよ、まだ確定はないんですけど、このイベントが終わった後ね、まあ、トミカショップとか、あとね、タカラトミーモールでね、販売もね、多分されると思いますんで、あの会場がね、あまりにも遠いしね、行けないという方は、ちょっとね、そういったところもね、販売開催ね、されるかどうか、アンテナの方ね、貼っておいてください。まあ、とりあえずね、ジャパンモビリティショーのトミカはこのようになっておりまして、あとですね、あのトミカの新商品が若干追加されたんで見ていこうかなと思ってるんですけども、ちょっと思ってたほどね増えなかったんですが、11月の分ですね、はい、こちら新しくね追加された車両、ジョブレーバーも前からありましたけど、前からなかったかね、まあ、ジョブレーバーでドリームトミカで、今回ねまたジブリのシリーズがハウルね2種類出ますね。左がハウル城ですね。ハウル城ね、こんな感じのねお城が登場します。まあこれはトミカであっても全然いいと思いますね。ちゃんとこうねアニメの中でも動いてるんでね、なかなか素敵なトミカだと思います。で右がねカルシファー、これも可愛いですよね。いやまさかこれがトミカになるとちょっと思ってもいなかったんですが、まあよくよく考えたらね、魔女の宅急便のジジもねあのカゴでねトミカになったしね、カルシファーも全然ね可能性はあったんで、これはこれでまた素敵な可愛いカルシファーがゲットできますね。素敵だと思います。いいですね、ですね。であとはあそうそう、これずっとくるくるなってるんですけど、ね、ドリームトミカの歴代セットディズニーモータースのね、ちょっと宝トミカの見に行きましょうか。はい、モールの方ではこのように、車両の方ね確認できますんで、こちらのね歴代の4車種がねセットになったものがね登場しますんで、これまでにね購入したことないっていう方はぜひね気になる方は手にしてみてください。であとは、下行きまして、あこれですね、タカラトミーモールオリジナルのね、こちらトミカプレミアムのランボルギーニムルシエラゴが登場しますね。これもねモールオリジナルで、おそらくまあ発売日にはトミカショップでもね売られると思うんですけども、もし気になる方はこちらね予約の方ねお早めにねしておきましょうね。白のねムルシエラゴですよね。ちょっとトミカプレミアムはね、この間あのイオンのトミカプレミアムがすごいことになってて、もう価格がとんでもない価格になってるんで、今ね7、8000円ぐらいで取引されてるでしょ。だからね、怖いなと思いましたね、正直ね。まあこれは多分そこまでそんなことにならないと思うんですけども、まあもし気になる方は念のためにお早めにね予約の方しておいてください。でこんな感じですね。まあこのように喋ってちょっと編集して動画公開するまでの間にまたねトミカね追加される可能性ありますよね。おそらく TCN とかそろそろ追加されるんじゃないかなと思ってたりとか、あとね家電系ですね、この間山田電機さんが出たから、あとエディオンとか上新ですよね、その辺のねトミカもひょっとするとポンと現れるかもしれませんので、そちらがねまたありましたら、またねあの新しい月に、ね、10月に入ったらね、ちょっとね10月のトミカをねパーとね見ていくときについでにねちょっとお話とかねしてみたいかなと思ってますんで、そちらの方もね今後ねしっかりとねチェックしていこうかなと思います。まあということで今回はザザットでございましたけどもね、ジャパンモビリティショーのトミカが発表されたのをね中心にいろいろとねちょっとね見ていきましたね。もしイベントにね参加される方は、本当ね何回も言ってますが、もうトミカってね本当売り切れちゃうとね後々大変なので、ねお早めにねぜひ参加して、ちょっと多分並びとかも大変だと思うんですけども、ゲットしてみてください。まあということでね、ザザッとでございましたが、この辺りにしてみたいと思います。おもチャンネルのタルでした。皆様のねチャンネル登録やコメント評価、どんなもしますのでよろしくお願いします。あとツイッターやねインスタもやってますんで、そちらのフォローの方もねぜひよろしくお願いします。では今回もね最後までご覧いただきまして本当にありがとうございました。またね他の動画でぜひお会いしましょう。ではごきげんよう、さよなら、バイバイ。